私実は障害者採用だったんです。私今過去形で喋ってますけども、私はある一つの情報とのきっかけにですね、自分の病気を克服して、その内部障害者をやめたんです。治る治療方法が指針になるはずがないんです。厚生労働大臣にならなければ医療が変えられないんじゃないかと思ったんです。彼が厚生労働大臣になっても実は無理なんです。選挙議会行ったんですが全然治んなくて、私の友人の東大学部出た優秀な医者がいましてね、どうしたら治るんだって言ったらですね、いや治すの簡単だって言うんですね。ほんと数日で治っちゃいましてね。でだったらこれね、どうしてお医者さんそれ言わないんだって言ったら、だってねってね。参政党の部屋、参政党大田区対策委員、大田区民の心に火をつける男、末吉達美でございます。よろしくお願いします。私がですね、大田区に住むようになってから今12年経とうとしております。なぜですね、大田区に住むことになったかと申しますと、私は10年ほど前、その12年ほど前ですね、航空会社の方に勤務をしておりました。で、航空会社の方のグループ会社の方で働くことになりまして、私はですね、会社の、近隣の、ビルで働くことになりまして、大田区に住むようになりました。最寄り駅が大鳥駅と言いまして、住所で言うと東麹屋っていうところになるんですね。で、皆さんが知ってるような大手の航空会社の、グループ会社の社員として働くようになりました。で、どういったきっかけでというかですね、私、実は障害者採用だったんです。一般の採用ではなくて、障害者採用でした。で、私、どういう障害者だったかというと、内部障害者だったんですね。で、私、今、過去形で喋ってますけども、私は、ある一つの情報とのきっかけにですね、自分の病気を克服して、その内部障害者をやめたんです。内部障害者を自分でやめて、今からですね、7年ほど前になるんですけども、身体者障害手帳を東京都の方に返納することができております。で、私がどういう病気だったのかと申しますと、クローン病という病気でした。私が17歳、高校2年生の時にクローン病という病気を発症したんですね。で、当時、お医者さんから言われたのは、ずっと付き合っていく病気ですよと。ずっとお薬を飲み続けなければならないですよと。で、私、その17歳の時に2回の小腸切除手術を受けたんです。2回小腸切除手術を受けたんですけど、これからあと何回手術するかわからないですよ。入退院を繰り返すかわからないですよという説明を、およそ24年前に17歳の時に私、受けました。で、私はですね、当時、そのようにお医者さんから説明を受けていたので、もうずっと、そのお医者さんの言う通りに内服薬を飲んで、入院した時には、また点滴などを受けてですね、そういう治療をずっと、繰り返してきたんですね。だったんですけども、ある時ですね、2008年ぐらいだったんですけども、ある情報との出会いをきっかけに、って言うんですけども、アボトール先生ですね、新潟大学名誉教授、アボトールさんのその書籍の中でですね、薬をやめれば病気が治るという書籍があったんです。他にも、医療が病を作るっていう書籍があって、私その本を読んだ時にびっくりしました。何にびっくりしたかというと、ちゃんと日本の医療というものは、病気を治すための薬というものが開発されるために、医療というのはされてるとか、あとその病院というものも、病気を治すためにあるんだというふうに信じ続けてたわけです。ところが、そうじゃないんだよってことが書籍に書かれてたんですね。新潟大学名誉教授ですよ。僕びっくりして、今までやってた治療何だったのっていう。今まで飲み続けてた薬何だったのって思ったんです。で、私はその書籍を読んで、このクローン病という病気は、ちょっとさっき
言い忘れましたけども、安倍総理って、昨年亡くなりましてね、安倍前総理ですね、元総理ですね、潰瘍性大腸炎という病気で、まあ、2回総理の職を辞されました。その安倍総理の潰瘍性大腸炎と似たような病気と考えてください。クローン病というのは。口から肛門までに潰瘍ができてしまったり、時には腸管に穴が開いてしまうこともあります。そういった時には、また、手術とかがですね、オペとかが必要になってしまうような病気です。で、まあ、クローン病潰瘍性大腸炎っていうのは、腸管にそういう炎症ができる、潰瘍ができる病気なんですけども、まあ、皮膚にできるのが、アトピー性皮膚炎っていう病気がありますけども、そういう病気が腸にできたというふうに想像してください。で、発熱をしたり、下血をしたり、下痢をしたり、血便をしたり、そういう症状がありました。私の主な症状は、下血だったんですね。下血。皆さん、下血で体験したことあります?なかなかですね、下血っていうのは体験してる人は少ないんじゃないかなと思うんですけども、真っ白な便器が真っ赤になるんです。皆さん、血圧を測った経験があるかと思うんですけども、私の最高血圧、最高血圧ですよ。50とかです。もう下血をして、で、病院のベッドで、まあ、寝た状態でいるわけなんですけども、頭を起こそうものなら、気を失ってしまう。で、下血をするとですね、本当にもう、一晩二晩のうちに2リットル、3リットル、これ大げさじゃなくて、本当に出血が2リットル、3リットル出るんですよ。で、本当にもう、便器に座って下血をして、そのまま気を失ってしまうとか、もう本当にそういうような経験をしておりました。ですから、入退院です。ですね、今まで20回近い入退院を繰り返しておりまして、そのうち約10回は救急車で搬送されているっていうような状況でした。私は大田区に住んで今12年になるんですけども、大田区に住み始めてからもですね、何回も救急車で搬送されております。で、まあそのたんびにですね、大田区から新宿区の病院に搬送されてたんですね。まあ本当に、ね、救急車の隊員の方々には本当にお世話になったなと思っております。ところが、私は今、一番最近ですね、入院したのは2013年なんですね。2013年。今から10年前ですね。私は今から10年前が一番最後の入院になります。で、私が病院に通わなくなってからもう7年ぐらいが経っております。私は病気をつけられた時に一生付き合っていく病気ですよ。一生治らない病気ですよって言われてたんです。私こうやって元気になって患者会とか行きます。私こうやって食事療法で治したよとかって言うんですよ。食事療法で治ったよ。生活習慣変えたことで治ったよとか、そういう話をするんですね。で、みんな僕が元気になったら同じことやってくれると思うんですよ。だけど、そんなわけないだろうと。お前がそういうふうに言う、その食事療法で治るんだったら、どうしてその食事療法が厚生労働省の指針にならないんだよって言われるんですよ。いいよ、お前が言ったことをちょっと主治医に聞いてみるよとかってみんな言うんですね。だけどみんな主治医に聞いて、やっぱりお前が言ってることは違うよって。治らないんだよ。治らないから俺たちはみんな薬を飲んでるんだよ。いや、お前が言ってるそんな食事療法ぐらいで治るんだったら、それが厚生労働省の指針になるはずだし、薬はいらないし、手術する必要はないよ。みんなにやっぱり言われました。多くの人からそうやって否定を受けたんですね。だけど、治る治療方法が指針になるはずがないんです。なぜなら、医療保険っていうものがあるからなんです。製薬会社の利権、医療機器メーカーの利権、そういったものがあるんですね。私はそのことに今気がついてしまったんです。だから、医療を変えたいと思ったんです。どうやったら今の医療が変えられるんだろうと思ったんですね。その時に、自分が行き着いた答えというのが、厚生労働大臣にならなければ、医療が変えられないんじゃないかと思ったんです。で、私は、今現在ですね、薩摩隼人健康教育コンサルティング株式会社っていうものをやっていて、そういう食事療法とかそういったものをこう、啓蒙していく仕事をやっているんです。
だけど、やっぱり、行き着くんですね。その、事業としての限界、ビジネスとしての限界っていうところにですね。で、私のところに、40代、50代、60代の方々が相談にいらっしゃるわけです。だけど、今まで1日3回食事食べてた人に、食事療法を教えなきゃいけないなんて、なんかおかしいなと思うんです。私は、そういう根本療法を教えているつもりであっても、日本社会全体で考えると、私がやってる事業っていうのは対処療法にしか過ぎないなと思ったんです。だから、政治を変えなければ、医療を変えなければ、本当の根本療法にならない。ある意味、まあ私の、その何ですかね、政治を変えて医療を変えることによって、私の会社は必要なくなるんですよ。でもそれでもいいんですよ。それでもいいんです。私たち日本国民がちゃんと健康に、ちゃんと病気になるべくすることがなく、生涯を終えることができて、みんなが幸せになること、それか、そのことが大事だと思って、私は今、大田区の方で対策委員として立ち上がらせていただきました。大田区民の心に火をつける男、末吉達美でございました。ご清聴いただきまして、ありがとうございました。あの医療の世界はですね、例えばこれよく言われてることですけどね、高圧剤のね、血圧の基準を低くすると10下げると何千億円か製薬会社儲かるって言って、本当は血圧というのは年齢プラス110とか90ですね、そういうのが適切数値で、人によって血圧違うんですけどね、こうやってとにかく自分たちが薬で儲けられるような仕組みを作ってる医療利権がある。だから薬を飲めば飲むほど体が悪くなる。そしてまたお医者さん行ってまた薬をもらう。そうやって儲かっていくんですね。私も3年ぐらい前に膝の関節炎ありましてね。で、この整形外科行ったんですが、もう注射打って、水を抜いて、で、それで湿布くれるんですがね、全然治んなくて、私の友人の東大学部出た、優秀な医者がいましてね、どうしたら治るんだって言ったらですね、どうして治んないんだって、いや、治すの簡単だって言うんですね。確かですね、このロキソニンのテープを貼って、その上に保冷剤を置いて、そしてサポーターで倒れて20分間、これを1日3回やったらすぐ治る。ほんと数日で治っちゃいましてね。で、だったらこれね、どうしてお医者さんそれ言わないんだって言ったら、だってね、あんなロキソニンのテープなんて保険点数にならないだろ、っていうことなんですね。で、つまり保険点数が稼げれば患者がどうだろうと関係ないという構造を自分自身も経験しましたですね。で、これが日本の体質で、これはね、今回の問題も共通ですっていうのは一番儲かるですね。病気になった人しか薬は治療薬は処方されませんが、国民みんな打ちますね。健康な人もみんな、そしてが下がって、またしやすくなって、そしてみんなまたですね、ならないと思って、で、こういうビジネスモデルだったんでしょうね。まあ途中で世界中が気づいて、日本だけぐらいですね、まだあまり気づいてないのですね。だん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 このビジネスモデルも崩れてきたら、また次の起こそうと企画してるんですね。誰もこのね、どっち向いて、あの人たち仕事してるの、これを今だけ、金だけ、自分だけって言うんです。グローバリズムっていうのはそういうものなんですね。私たちは政治というのは今だけじゃない。金だけじゃない。自分だけじゃない。そういう政治を作ろうということで、そして実はこの医療を変えるのは、彼が厚生労働大臣になっても実は無理なんです。ものすごい大きな利権、政治家でも変えられない利権がある。これを変えられるのは誰か。例えばですよ、厚労省の医系機関ってあんまり大きい声で言いたくないけども、300人ぐらいいるって言うけども、彼らのが、で、うんと言わないことはね、総理大臣だってできないんです、医療については。だから、この〇って大混乱したんです、実を言いますとね。で、ですからね、政治家だけじゃ変えられないんです。国民で変えるしかないんですよ。おかしいでしょってみんなでね、医療何やってんのという声を国民が上げていかないとね、変わらないんです。だから、参政党を作んないと世の中変わらない。という思いで作ったんです。どうぞよろしくお願いします。末吉さん、頑張ってください。はい、ありがとうございます。